こんにちは。いきなり始まっとりますので、まずは説明しながら戦いながら。いやあれじゃない。第1話から3連続で DC 軍と戦って、ここ第7話では第4話から4連続で、ポセイダル軍と戦うことになるじゃない。うらー、結構もらうね。やっぱゲスト軍機はかなり強そう、4連続のポセイダル軍は超勢って思うじゃんいつもさ。だから今回ジャブレイ一味には勝手ながらお休みしていただきまして、ゲスト軍に総特会しておりまするのよ。いかがオツでございましょ。運転でそれだけじゃねえぜよ。間延びした前半戦をはしょるために初期位置左にずらしとります。やっぱ空山将軍はダメージもらっちゃうネビーだから。にゃっはっはっはかかったながろいか。セイラさんはピラメキーをさせてるぜ。本日も始まっとります。スーパー淑女対戦 F。カレチド君のビーム兵器はヤバソなので安牌防御でしのぎます。今回はその第7話、エヴァ指導マップになりますよ。いや、失敗してるなマジンファー Z はブースターつけさせておくべきでした。足遅い力方なのに最高美じゃもん。そう、タイトルとは裏腹にエブアも人も出てきません。じゃあ、序盤からもらいすぎかもしれませぬ。いやー実はね、すでにこれが5回目ぐらいのチャレンジでして何度もフリーズさせちゃってるのさ。パロイカやるー。イケイケどんどんはまずかったか。でもねもう一刻も早くこのマップをクリアしたいのさすげんは。いじっちゃいけないマップなのは分かってたけどもさ、ジャブレの顔見るのはもう飽き飽きしてて、どうにかコニカミノル足してみたいなと思いで必死にあれこれいじくり回したけど、どうにもこにもジャブレを触ると必ずフリーズしちゃうので、何度もチャレンジする羽目に陥ってしまっておりましたのよ。だから、もうこのマップはクリアしたい。ナイクリノルバック。セイラは改めましてピラメキーノ、させときまして前進です。左じゃなかった。味方と発射体を画面右側に寄せましてが、前半戦の移動だけのターンがね、やるその見る方も飽き飽きするじゃない。だから、右に寄せました。バルカンなのなんてこったいサンドロック。まさかのフラッシュシールドは、空の敵には NG なのかいそうなのかいやっぱ使いこなせない。しかもシールドフラッシュ逆さまじゃし、そなればゲスト軍ユニットに、どうやって攻撃するんだサドロック。力バカラバーの強化パーツは、マストで必要になってくる。いやー、グリフォンが集中砲火を受けてしまっておる。あそう、レシュペンスとは今シリーズでは、グリフォンで通しておりまする。浮いてきてちょね。ガシャー、空ならやすやす狙われるのね。それでもなんとかクリティカよくやった。交渉分は使いやすい、まだましだがや。内よけクリス、80近くありましたよ。こりゃダメじゃ。今シリーズは男子が根こそぎ不在の物語となっておりまするぜ。ユニットはフレキシブルだお。ナイクリ、10手は相変わらずの絶好調じゃね。武器も大体2段階改造に着手し始めた頃合いですって。もっと軍資金が欲しいぜよ。ケチケチすんなよスパロボ F。強烈じゃねえかカレチドビム砲。そういう時はザムスガルで、ザムスガルの HP は半分にしてございます。ズドーン、ワッハッハッハ恐るべしですハイファーメガ。ザムスガルに800ものダメージ、食らわしおるのかカレチドビム砲は、よくよく気をつけねばならなかったのね。あじゃじゃないクリジュン、ギリギリのポセルをもう取ったのに。結果オーライでレベルアップグリフォンさすがにヤバめなので、一度掴んで英気を養います。そう、先ほど説明しましたが、すでに何度もフリーズさせとるので、今回は敵方の追加配備は見送りましてございますだー。これ以上のリスクはこのマップでしょいたくないのでご理解をば。無事にマップクリアできれば、バンバン剤のバンバン剤。そうそうどでしょかゲスト軍。今回ボスは用意できておりませんが、一風変わった展開になってて一辺倒なポセイダル軍戦にはならずに済んでおりまするぜ。イエーイ、わずかに残った。これならサンドロックでも倒せるはずじゃ。見事倒してお主の経験値とせい。グッドボタンよろしくね。押してくれると嬉しいだお。イエーイ、クリスもレベルアップで集中覚えてくれましたべ。これでも少し命中率が上がるぞい。グリフォンに続きリガビも危うくなってそのお互いや。こ
今回宿女の皆さんは各々が目の前にあった機体に急ぎ飛び乗って戦い出したという体でして、ちぐはぐな組み合わせのユニットになってるメンツもおりまして、そこら辺をアスゲンがどのようにうまく使いこなしていくかが C ポイントとなっております。ギリギリ残ったガロイカはビームガンでも倒せるじゃろ。リーナはお兄ちゃんの代わりに戦い始めたので劇中よろしこのゼータガンダムに乗せとります。リガジも一度帰還させます。グリフォンも少しかかりそうじゃ。今シリーズではなるだけですね、強敵たちをなぎ倒していきたいなと想像を膨らませておりましたが、今んところは豪将軍のゴーフラとグリフォンのブラキャしか通用しそうにありませんので、全く目処が立ておりませぬ。やっぱ宿女の皆さんでは、ちょっと無理めの感がありましたかな。もちろん50はオーラキリは使えませんし、セイラは本来没データのやつなので、前半戦ではニュータイプにすら慣れずじまいとなっております。リーナはめちゃんこ非力じゃし、歯は当てることすらままならん。バチーンクはっはっは、さすがにオーラバリアは貫けぬ。10はネッテス覚えてるけども、セガンじゃ破壊力は、知れとるじゃん。いけ、マジンファー Z。インファンネル当ててやれ。ガチンって音の割には、しょぼいのよね。早くニュータイプに目覚めておくれ、アユエリー。ブレスとファイヤーが泣いている。これで終わりだかレイセド。豪将軍はゴーフラが生命線でございますが、エマは気力は覚えないだろうから、激励頼みとなり申す。そうじゃそうじゃ、次回マップも敵方をそう入れ替えしてやろかと考えておりますいけっちゃろか。次はちゃんとボスクラスも用意してみようかな。700ですか。再びサンドロックの出番ですが、さてはてミサイル攻撃で倒すことができました。ヒヤヒヤ吸って非力じゃから。男子の感覚でどんぶり勘定しておりますと、倒しきれないことがままあります。徐々にこの感覚のズレに慣れていかねばなりもはん。ダンバインへの集中効果はありがたいでよラバリア。今シリーズではゲッターチームはゲッター戦の核反応に失敗して、早乙女研究所でその対応に、てんやわんやで参戦できない例ですねん。ランクー側合体許可がおりませぬ。そんなこんなで宿女の皆さんが立ち上がったのさ今シリーズは、無理くりですがついてきててね。飛んで火にいるレストレイル、ハイメガランチャの餌食にしてやる。ウェーブライダーはかっこいいよね。いけー。F ではあと4人くらいかな ?4 人くらい宿女が加入する予定です。もうおちもちもちちぐはぐな組み合わせにするつもりですで数人は、お楽しみにハイパーメガ様様。早く熱血覚えてきてもらわんと、首都戦にも影響しそうじゃな。非力ゆえに。マジンファー、これは決めておくれやす。キュー、やったぜベイビー。ブレスとファイヤーを贅沢な使い方しないといけないマジンファー Z かな。格闘はちょっと苦手な宿女の皆さん。キャンドル順は例外っす。ガロイカって完結編になるとお見かけしなくなりますよね。宿女の皆さんの精神コマンドをほぼほぼ覚えておらぬアスゲンなので何を覚えてってくれるのか今から楽しみでもあり早く知りたいともどかしくもある。脱力挑発はないじゃろな。さあさあさあ、レストレイルをやってしまおう。これで終わりだー。は80何パー避けられた。こうなったらグリフォンでブラスターキャノンを叩き込むしかない。リンマをやってやれー。うおー。よっしゃー。あとは畳みかけるぜ。クリスチーナにまたまた絶好球が回ってきたぞ。仕留めたもう。次回マップの敵方も入れ替え予定でございますので、チャンネル登録まだでしたら忘れずポチッとベルマークを押しといてくれると嬉しいぜ。これで終わりか？退却すっかな？それでは次回、抽選機体なんちゃらマップで再びお目にかかりましょう。さようならー。